幸せを諦めてた私の前に彼は突然現れた。守ってて曖昧なままで答えを出さずに生きてた。練習や思うて僕と恋愛してみなさい。は？君の過去の何のはどうでもええわ。きっとあなたのそばにある寄り添い生きる優しい愛の物語。恋なので仕方ありませんでした。男の一生。